Welcome to the Chowpy Channel! こんにちは。 GR コンサルタントの杉谷です。 GR コンサルタントの国沢です。今回はなんとこのオリジナルラッピングを施した試乗車 GR86 GR ヤイスにこちらのレカロシートを装着し、皆さんにこう試乗していただけるご準備をいたします。まずは GR86 純正シートからご紹介いたします。車両の挙動を体感するフロントシートには、体をホールドする部分を独立したパッド形状とし、軽量なシートになっております。さらにスポーツ走行による前後左右の G に耐えうるよう、グリップ性に優れた素材をシート表皮に採用し、車との一体感を感じれるような座り心地を実現しています。続きましては、これから装着するこちらスポーツスター GK100H のご紹介を行います。レカロ社のプレミアムスポーツシートとしてロングセラーを誇るスポーツスター、世界でも類を見ないナイロン樹脂の超薄型バックレスを採用し、ロングドライブに最適なゆったりとしたホールド性能と、レカロ社独自のウレタンフォーム開発技術による快適な着座性能となり、さらに室内スペースが広がるスタイリッシュなフォルムを実現しています。ちなみにこちらのレカロシートには、車両装着後簡易に座面の高さを調整するシートアジャスター機能がなく、着座位置変更は取り外して行う必要があります。車種専用設計のシートレールにスペーサーを入れてあげることで、体に合ったポジションに調整することが可能です。今回は純正シートと同じぐらいの座面高さに調整し装着したいと思います。それではシートチェンジをしていきましょう。程よいホールド性に剛性感を感じられるシートです。続いては GR ヤリスの純正シートをご紹介いたします。ホールド性能を徹底的に追求して、サイドサポートの形状、高度を最適化するなど、コーナリングでの強い横地に対しても体をしっかりサポート、車との一体感を生み、正確なステアリング操作にも貢献します。剛性比較とスエード表皮のコンビネーションやステッチによって上質なプレミアム感を演出しています。続きまして、これから装着する SR7 フラット GU100H の紹介を行います。スポーツシート SR のスタンダードモデル SR7 に、乗り降り性を重視したフラットタイプのシートクッションを採用した SR7 フラット。 SR7 フラットのセカンドジェネレーションで、シートクッションの形状、高度、深さなどをさらに最適化。超薄型シートクッションに進化するも、骨盤の前滑りをしっかり抑えながら、長距離長時間の運転でも正しい着座姿勢でしっかりと体をサポートします。よりセダン、ミニバンなど着座位置の高い車種にマッチングしたモデルです。それではシートチェンジをしていきましょう。腰回りのサポートとシートクッション材が体をサポートしてくれています。皆様、日頃の運転で困りごとはございませんか？私たち GR コンサルタントに何なりとご相談ください。問診からドライビングポジションの確認、そしてレカロシートのご案内とさせていただきます。ご紹介したレカロシート以外にも、展示用のレカロシートもご用意しております。試乗の際はお電話にてご予約の上お問い合わせをお待ちしております。最後までご視聴いただきありがとうございました。